佐渡の太鼓芸能集団鼓童。そこへの入団を夢見て岩手県から佐渡市へ移住した若者がいました。憧れから足を踏み入れては見たものの甘くない現実、夢を仕事にするとはどういうことか、人生の分岐点に立つ若者を追いました。太鼓芸能集団鼓童は佐渡の山奥にひっそりと佇む鼓童村で稽古を行っています。37人いるメンバーのうち一部は寮で共同生活を送り、朝食作りは当番制。綺麗に並べるんですね。なんか先輩方がこれも一応礼儀というか練習になるって言ってたんで。小川花さん、岩手県出身です。2年間の研修所生活を経て今は見習いである準メンバーとして活動しています。花さんが太鼓と出会ったのは8歳の時。その上達ぶりは目を見張るものがあったといいます。そして高校生の時、地元にやってきたのが鼓童。創立43年目、佐渡を拠点にこれまで50以上の国と地域で7000回を超える公演を行ってきました。憧れの人たちに会えた感動で舞い上がった16歳の少女。この時夢を仕事にしようと決意したといいます。でめっちゃ嬉しくて泣いて腰抜けてみたいな。でそこで、あ、多分私はこの鼓童で太鼓を叩きたいんだなって。鼓童の正式なメンバーになるためには計4回の厳しい選考を通過する必要があります。1年間の活躍が総合的に評価され、不合格の場合は鼓童を去ることに。花さんは残すところあと1回。毎日が試験です。準メンバーとして活動してから1年が過ぎたこの日、代表から合否が伝えられる通達の時を迎えていました。正直どっちだと思う？どっちでしょうね。大丈夫じゃないですか。だって4月ですよ。これで私落ちてたらもう4月ニートです。やばいですよ。すいません、渡して。もう9ヶ月準メンバーとして活動して、またその後に選考結果を言いますっていうふうに言われたので。同期の一人が合格となる中、花さんに告げられたのは見習い期間の延長。もともと持ってるポテンシャルがすごい高い分、まあ、悪く言ってしまえば無難なところで収まっているっていう印象。でももっと彼女だったら名前のように花開くというか。個性がない私は先輩みたいになれないのかもしれない。こうでしょきっとね。これは4、3、10。しかし21歳の若者にとって現実を受け入れるのは簡単なことではありませんでした。素直に受け止めきれなかったりとか、納得しないまま続けて練習して苦しくて意味がないだろうっていう時間のまま過ごしてて、
すごい孤独と戦ってる気がします。憧れと現実の狭間をさまよいながらも続く稽古、個人練習と合わせ1日10時間自分を追い込みました。面に対してパーンって当たってパーンってこうやって降りてきました。ここなんですよ、ここの筋肉すごい皮膚が硬い、十何年分のタコが詰まってます。指輪もネイルもない21歳の手。この日から新しい公演の稽古が始まりました。花さんにとっては初めて船橋代表と一緒に回るツアーです。この中のこの使い方がもっと上手く、漠然とした不安から殻に閉じこもり一歩を踏み出せずにいた花さん、でも気づきました。私は孤独なんかじゃなかった。補正やばいやばい補正やばいやばい、だからヒロと花は今なんか、ね、変に上手くなくていいってやるっていうエネルギーが俺たちがそれ出せない。それ期待してる、はい、だからあんまやったことないとか。なんか研修生の時のノート見たりとか映像見たりとかしたら、え、めっちゃ自分やんって思って、よかったなって。下手でも自分らしさ出しすぎやんぐらい出てたんで、他の先輩たちはずっと見てきてるので大丈夫かなって、本当の自分っていうのを遠回しに伝えてくれてたのかなって気づきました。上手にこなそうと必死で取り繕っていたこれまでの私。鼓動の演奏スタートです。これからの私は教わったことを自分らしく表現できますように。久しぶりに花さんの自然な笑顔を見た気がしました。そして訪れた通達の日。でも発信しましたけれども、1月から小川花さん正団員として迎え入れることになりましたので、
1月1日から新メンバーとして活動することになります小川花です。どうぞよろしくお願いします。正直4月にもう一回新メンバーをやってくださいって言われた時は太鼓と向き合うことよりもまず自分と向き合うことが苦しくて、憧れていた世界で待っていたのは思い描いていた理想とは違う実力不足の自分。けれど花ちゃんのファンなのですごいかっこいいなと思っていつも見てます。笑顔が素敵。太陽ありがとうございます。ずっと声をかけてくれる先輩方や頑張ってねって直接言ってくれるお客様がいて、やっとスタートラインに立てた証だと思うので、名前のように花がある舞台メンバー目指してこれからも頑張っていきたいと思います。自分らしさを見つけたことで夢を仕事にした花さん、弱さから逃げずに自分と向き合い続け憧れを現実に変えました。